はい、どうもね、6月28日です。日曜日、昨日ちょうど休みだったから、またね、先週に引き続き奥多摩をやらなくて、奥多摩の高野市の避難小屋前に来てます。センター地でやっぱね、予報通り雨ですね、今ね。あんま早くないけど、あれはね、もう8時になってから、ね、いいじゃないですかね。今ね、雨中先週が、まあ、雨中でも先週としてないんで、今先週より最悪なのはね、先週より雨強いみたいで、うん、天気予報だとね、大体ね、この本降り雨は3時ぐらいまでだからね。3時ぐらい。うん、まあ3時ってことで、多分ね、駅に着く頃にはね、多分乾いてると思う。まあ、あれ、時間中はさ、びしょ濡れだと思うけど、3時ぐらいになると本降りが終わるっていうんで、多分この方が遅いから、まあ6時過ぎだと思うんで、駅、うん。まあその頃乾いてると思う、歩いてる間に体温で。うん、まあしょうがない、ね。ちょっとラジオ聞こうか。あー、ね。雨の中通していたしょうがない。ラジオ聞きながら、朝は味噌汁で、こう、味噌汁飲んでおしまい。あれ、アルコールバーナーでお湯沸かして。ね、どうやるか。感じる。このままでいいや。30ぐらい、30炊けるかな、わかんないけど、まあ、ひとまずもうちょっと、30じゃあ、お湯沸かす。水はね、味噌汁ちょっと多めだから、ちょっとこれ400ぐらい、400ちょっと、これで味噌汁。エヴァ牛のキタンセットでね、アルコール、キタンアルコールストーブセットのやつ。多分これ一杯でちょうどいいんじゃないかな。まぁ、ちょこっと残るか。まぁ、こんなもんで。じゃあ、味噌汁いきまーす。温まって、一服して、雨中撤収だ。嬉しいね。で、あったか。うん。味噌汁はこれね。わかめの味噌汁。2つ入れよう。ああ。雨中天使ね。うわ、すごい。まあ慣れたもんだ、10時であれば、ね、それはもう10時入れて8時だもんな。9時で、うん、10時で、8時で16時、うん、まあ大丈夫、大丈夫。電車なるときに行けた。一番が峰投げもあんだけど、峰投げまたバスめんどくさいからな、少ないしね。一般だよね、こっからね、降りるのはね、あれ、高野の方行っちゃう、あれ、フラット山フェアとかさ、なんか、あれ、いろんな経緯で、下駄、あれ、鴨沢に行くバス路線のあそこを通るね、で、出られるんだけどね。うん。あの、ね、全部さ、急登だからさ、天気のいい日だって、今度いつかやってみたいね。天気のいい日ね、あれね。下山ね、水根とかさ、フラト口で降りるやつね、フラト山経緯でさ。うん。うん、おダメだ、すごい。なくても炎がすごいね、こんな感じ。エヴァニューのキタンストーブアルコース、こんな感じです。青い炎、油性物だったらこれ1個でもいいんだ、ほんとね。いつも前に行くようにね、持ってくんのさ、全部油性物だったらさ、うん、炒め物とかご飯炊いたりする場合だったら、ちょっとこれでまずいけどね。
アブトアカマとかさ、おいで持たせるだけの職業だったらこれ一個でも十分だよな。結構降ってね、3時ぐらいまで本降りだったからね、雨の中停止か、しょうがないね。天気のいい時代ね、高野市のまた奥様ね、道降り来ちゃった。先週もね、帰りで雨、先週の雨はね、ほんと、9時ぐらいにほとんどあったから、やったからね、9時。で、昼ぐらい、もっと前かな、10時ぐらいかな、あれ、日差しも出たし、なんかしね。今週ほぼ1日だよな、本降りなのが3時ぐらいまでって言うんだよ。まあ、しょうがない。もちろんこれ雨だからさ、これインナーからね、ちょっとインナーに外して今度はねテント袋にさ、でそれ最後これぐらいね、雨で復活2週ずつ入れて経験してると結構大丈夫、これ市販製で安いテントでも、大丈夫ね、やっぱりね、もうやっぱダブルがいいやなシングルのシェルターと違ってな、やっぱ多かったみたいな、アルコール。アルコール多かった。炎がすごいね。一旦アルコールストーブ。もう来るお前向けも出たら行かないけど、いやー大したね、バーブで、出てない良かったね、死んだよ、これちょっとテント燃えちゃうよ、ぐちぐち言ってくるね、そんなね、燃料多かったね、爆弾の前このまま置いとこうか、ハエとかすごい、あ、炎、まあ、一時だからすぐ止むからね、これね、炎だいぶ小さくなって、見てる炎をね、さっきと比べてさ、重かったね、これね、これ一杯明かすのに、ほとんどちょこっと良かったね、ほとんどちょこっと良かったんだよな、まあ、室内だから、これ、幕行きだからな、もう、ブリーズ、あ、もう、切りたくなってきたな、炎ね。
れは別にどうだってね。最後仕上げにもう一個入れて、わかめに味噌汁。そうなったらいいよ。冷たくなった。ぐつぐつ、お、いいかね。では、いよいよ最後、味噌汁しないで。わかめの味噌汁。これ、刺します。もう3年やったら、3時に動いたら3時に動いたら。中、マグロの湯漬け入れよう。これはまあ朝飯感じかな。ああ、雨はすごい。一気に吹っ飛んで下がったね。これ終わったんだね。今、可愛いもんだから、更新するよね。ああ、すごい。あ、やっぱ、この方少し、メッシがね、焼けちゃったね、少しね、しょうがないね。気をつけないとね、これね。炎高く上がるからな。少し毎週がね、もうちょっと返品しちゃったんですけどね、前とかだ。
すげえな、雨だな。まあ、しょうがないね。うん。確かにね。雨の中テスト、雨の中登山、下山だな。奥多摩駅まで歩こう、ね、歩こうぞ、この後。大体12、3だと思う。この辺。10キロぐらいですよ。10キロ前後か。大体地図で見ると、奥多摩駅と小本山の真ん中だからね。こんな感じでおしまい。ああ、おいしくいただきました。ああ。さあ、撤収行こうか、撤収。もう冷めてんね。いつ悩むね、これね。出っ張りが上か下かちょっと忘れちゃうんだけど、まあ適当にやってね。微妙だよね、これね。上下ね。どっちが上なんだろうって。
遊びがあるんで、そういうね、すごいコンパクトに遊びがあるんで、このセットと運転ライトのね、運転ライトで、この袋ね、自分の動画見てるとさ、黒いメッシュもあるけど、僕買ったときはこれだったの、黒いの。ありがとうございます。自分でさ、顔切って固めるなんか入れた顔あ、なんか変な顔見えるなんか変なってなんだこれなんか変な目見えるあれでね、なんか入ってるかな見ることはできるんだけどなんか目固めが変だねなんだろうこれあらどうしたんだろうなんかぶつけたかなまあだからまあ無理見え前かななんだろうそういう固めが変だったまあそれはないよしよしこれはこれね確かにパッシュ入れなかった。なんか目が入る。まあそうだな、腫れてなんか腫れてんね。腫れてるみたいな。よし。もう何分だ？あ、もうそろそろやるかどうか。今回も雨中天使です。大変だけどね。すげえ晴れてる。もう、なんだこれ。なんか帰った？うわぁ。すごい晴れてんだ、コッピーとか。急にこうなっちゃった。なんだろうこれ。
ンプラがやめんねん。ここぼれたのか、見て。じゃあまあそろそろ終わります。じゃあまたね。もう大事な人たちが来てるんだ。これが大事な人たちが来てきたの。中耳が腫れたね、なんだろう。じゃあまた、中耳が腫れたねは何だこれ。泥がついてる。中耳腫れたなんだこれ。中耳。ではまた、腫れぼったけ。泥がついてんな。じゃあそれ。外は結構な雨です。この辺で終わります。なんでだこれ、急に腫れてきた。目は視力悪いみたいだけど、なんだろうね。なんか入ったかな、急に腫れたね。目が、ほっぺたが腫れた感じかな。ほっぺたが腫れて、こっちが目が細く、ああ。なんでこんな腫れちゃったのこれ、急に。なんか、マジや。しょうがない。ねえ、ここが腫れてこうなっちゃったの。何があったんだろう。まあいいや。